またしても。レティシア、下がれ。俺とやろうってのか。かの者の傷を癒したまえ。傷を癒したまえ。者の傷を癒したまえ。かの者に力を。かの者の傷を癒したまえ。
強くなったことを実感するな。馬をやられたか。かの者に力を。旋風よ切り裂け。かの者の守りを崩したまえ。邪魔はさせないわ。そこダルシス帝国万歳。終わったのね。よくやってくれた。これで少しは帝国の戦力も削れただろう。王子、バルディア城からダルシス侵攻の準備が整ったと連絡がありました。そうか。ならば一度城へと戻り、全軍をもってダルシスへと侵攻する。ディゴシネ、首を洗って待っていろ。必ず倒してみせるぞ。これが正しい訓練の力だ。反撃に転じたレビンたちに対し、敵軍はワール川に沿って防衛線を張り巡らせた。さらにラングリッサーによる封印が解け始めた影響か、各地に謎の怪物たちが出現。一刻も早くラングリッサーを取り戻すべく、レビンは強行突破を決意する。